どうも、絵描きです。何歳今の。ガッキーでしょ。今日は俺、人生初のことをする、うん、それは江頭55歳、初めてのマック。これ衝撃の企画ですよね。実は俺、はい、マック行くじゃん、はい、そしたらフィレオフィッシュしか頼んだことないんだよ。だから55年間フィレオフィッシュしか食べてこなかったってことですよね。その通り。で、前にあのキングオブコントをみんなで見るっていう回を取った時に、うん、みんなで月見バーガーセットを頼んで、じゃあその時に1回だけ月見バーガーは食べたことがあると。ちょっと衝撃だったね。他の食べたいとかないんですか。俺ってほらガツンとみかんとか好きになったらそれだけでいいんだよ。狭山愛だけでいいんだよ。そんな江頭さんのためにブリーフ団がそれぞれ一押しのマックを用意したんで、今日食べていただこうかなと。わかった、江頭55歳初めてのマック、タラッタッタッタ。じゃあまずは誰が行く。はい、僕からいいですか。うん、マック大好きなんで、僕がぜひ江頭さんに食べていただきたいマックは、うん、こちらです。ビッグマック。全然知らない。ビッグマックですよ。マックいや、聞いたことはあるよ。はい、食べたことはないんだよ。マジですか。これおすすめポイントは、これやっぱもうマックといえばビッグマックじゃないですか。キングオブマックですよ、これ。名前の通りやっぱでかいんですよ。うわ、おお、箱に入ってるのもいいんですよ。ああ、箱じゃないと食べづらいです。なるほど。はい、モスバーガーと違うね。マックですからね。マックだから。それは違います。いただきます。あ、いいですね。どこですか。うまい。でかいだけだったら普通のハンバーガー2ついいじゃないですか。うん、ソースが違うんですよ。ビッグマックソースっていうのが入ってて。あ、違うんだ。めちゃくちゃソースうまくないですか。そう、バランスも最高なんですよ。ソースがうまいね。うまいですよね、このタルタルソースみたいな、うん、ちょっとね、俺朝飯抜いてきたからそれもあると思う。補正されてる。だから後に行けば行くほどマイナスかもしれない。そうなんですよね。お嫁はいつもこれ食ってんの。これも必ずこれです。だから太るんだよ。しかもジム行くって言ってどうしたの。緊急事態宣言でジムがやってないです。やってないでしょ。結局行かないんだよね。言い訳を見つけて行かないんですよ。うん、どうですか、ね、初めてのビッグマック。あのね、うん、言っちゃっていい。はい、フィレオフィッシュよりうまくないね。そうですか。いや、フィレオフィッシュ最高だよ。こちらのビッグマック、フィレオフィッシュを100点とすると何点でしょう。50点厳しい。低い。激辛評価。だって、はい、今一番腹減ってる時だよ。それで俺の胃袋つかまらなかったら、はい、これはちょっとね。逆に何がダメなのかが全然。フィレオフィッシュはどういいんですか、これに比べて。あの、やっぱり魚の臭みがないよね。そこ。俺モスバーガー好きなんだよ、実は。あ、そうなんですか。モスバーガーの照り焼きが一番好きなんだよ。
おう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 、モスバーガーだったら絶対照り焼き、ほうほうほう、でマックだったらフィレオフィッシュって決めてんだよね。なるほど。実は今回僕が用意したやつ、照り焼きマックバーガー。おお、マックなんか食ったことないんですよね。マックはないんだよ。いやこれ食ってください。マジで照り焼き好きだったらもうちょっと、あのモスバーガーの照り焼き食ったことある？いやもう僕はもうマックが好きすぎて食ったことない。食ったことないかもしれないです。それで言ってんだ。笑っちゃうよ。そんなにうまいっす。いやモスバーガーの照り焼きすごいよ。レタスがシャキシャキしてて、これほらレタスがまずひにゃっとしてんじゃん。ちょっと。これでいいんですか。本当。はい、これ自動販売機で買ったんですか。デカさん、復帰してから辛口がすぎます。ちょっとじゃあ食うね、はい、うん、どうですかこのマヨネーズもいいよね。いやそうなんですよ、うん、もういい。マジか。どこが不満ですかこれ。これ肉が薄って言われた。レタスはシャキシャキ感ないし、ベタってしてるもんね。これ自動販売機で売ってるような。多分マックから訴えられるから。めちゃくちゃうまいっすよね。僕もマックの照り焼きが一番好きです。マジで？まあもうマックといえば照り焼き、はい、モスバーガーじゃないの？まあモスとマックって比べるもんじゃないと思うんですよね、正直。なんでよ。モスの方が高い。高いです。高いよね。だこの値段でこのクオリティを出すマック、うん、がすごい。なんか必死にフォローしてるみたいな。フィレオフィッシュを100点とすると、このテリヤキマックバーガー何点でしょうか。30点。マジっすか。マジっすよ。ソースはまあまあいいんですよ、はいはいはい、あとレタスの感じもう生きてない。死んでる。あと肉がベタっとしてて何も美味しそうないよね。絶対テレビだったらカットされてますよ。ほんとマックさん、じゃあ謝ろう。マックさんすいませんでした。じゃあ次誰が行く。次は僕が行きます。おお、変化球投げてくる可能性あるんだよね。僕がおすすめするマックのバーガーは、うん、ベーコンレタスバーガーです。おお、来たね。ちょっと変化球。僕結構もうベーコンレタスバーガー、まあ、迷ったらもうこれ頼んじゃうんです。ベーコン食ってみたいね、マックの。どのレベルか。これ全くベーコン見えてないね。ちょっと食ってみようか。いただきます。うん、うまいね。おお、よかった。まさかのベーコン挟んだけでちょっと味が変わるね。いやこれやっぱり違うな。うん、うまいっすね。うまいうまいうまい。さすがです。フィレオフィッシュを100点とするとベーコンレタスバーガー何点でしょうか。70点。高い。ただフィレオフィッシュの壁も高い。やっぱり俺ベーコン好きなんだよね。それがしっかり味がついてて美味しかったね。これ朝食にいいわ。モーニングとして最高じゃない。
これとポテトとコーラとあったらモーニングこれでいいんじゃない。朝マックって知ってます？いや知らない朝マック知らないですか？聞いたことないですか？いや知らない。朝は朝のメニューがあるんですよ。あ、そうなんだ。これもうまいっす。ちょっと今日持ってきたんで。あ、食べようか。はい。朝マック知らないってちょっとかわいそうですよどういうこと？そんなに知ってんの日本人。だからちょっと10時半ギリぐらいの時ってやばい朝マック終わっちゃうって言ってちょっと焦りますもん。日本人そういう状態になってんの？そうですよ。あ、出た。これもうまいんですよ。あ、これ何？ポテトです。ポテト、ハッシュポテト、はい、ハッシュポテト。じゃあ食ってみるよ。この朝マックの中でソーセージエッグマフィンですね。ソーセージエッグマフィン、これが最高なんですよ。パンケーキに似てるみたいな。はい、やっぱ朝だからちょっと安いんですよ。安い。はい、うん、習慣づけたいんだね。そうですね。そうなんですね。いただきます。卵に届くの届いてないですね。ずっと白身ばっかりなんだけどでも、はい、パンはものすごくうまい、うん、あ、これちょっと癖になるね。ハッシュポテトも普通のポテトは全く違った美味しさがあるんですよ。ヨシヤさん、全然マシラー言わないっすね忘れてたな朝マック、フィレオフィッシュを100点とすると何点でしょうか？60点フィレオフィッシュには届かず。このコンビがいいね。やっぱこれ食ったらこれ食いたくなるし、はい、これ食ったらこれ食いたくなる、はい、あとこのパン生地がいいね。ただ届かないのは何が？パサパサしてるもんね ちょっと最後にもう一個だけプレゼンさせてもらっていいですか？おん、ちょっとこれはマジで自信あります。バーガーじゃないんですけど、マックのアップルパイ。これマジでうまいんで、ちょっと江頭さん、ガツンとみかんハマらせたじゃないですか、うん、これもちょっと自信あります。あ、ほんと？僕、子供の時アップルパイ嫌いで食えなくて、うん、マックのアップルパイたまたまなんか親が買ってきて食べたらうますぎて、それ以来アップルパイ好きなの。おぐらいだから、もう僕のアップルパイの概念を変えた。本当にもうちょっと食ってみてください。もう俺、はい、アップルパイ大嫌いだよ。じゃあそんな人にこそ食べてほしい。おお、ちょっと食うよ。はい、めちゃくちゃうまい。そうっすよね。すっげえうまい。これめちゃくちゃうまいじゃん。やったー。あれ？これアップルパイ？いや、そうなりますね。マジで、あの普通のアップルパイと全然違います。全然違う。めちゃくちゃうまいって。これマジ食わない人多い。うわ。うめえ甘くてトロトロしてて、そして外はカリカリで、イメージしたのと違う。違います。ちょっと今日あとマックシェイク、あ、マックシェイクってそもそも食ったことあります？いや、ない。あ、じゃあこれマックシェイクのバニラなんですけど、マックシェイクにアップルパイをつけて食うのが、またつけんの？つ
けます。つけるの？一旦まず、そのまずマックシェイク飲んだの。マックシェイク自体うまい。マックシェイク自体マジでうまいね、また。マックシェイクうまいね。で、二つを合わせるとまたうまい。もうそんなことしなくていいんじゃない？こんなことやってるやつ見たことないけど。いや、マジでうまいんですよ、これ。最高。これ最高。熱々じゃないですか。すっげえ最高。これ発明だよ。予想よりうまい。怖い。でも恥ずかしくてちょっと見せるのできない。最高だよ。フィレオフィッシュを100点とするとこのアップルパイそしてシェイク何点でしょうか。100点。これアップルパイだけでも相当うまいんだけどコラボすると100点いっちゃうね。おお120点だね。おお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